NHK をぶっ壊すということで届きましたよ。立花さん、 NHK ぶっ壊すテレビ今回ご購入させて、ご購入させてじゃないわ、まあ売っていただきました、ありがとうございました。間違えてね、2つ注文がいっちゃったみたいですけども、サポートの方がそれをね察知して1台でいいんじゃないですかっていうふうにご連絡いただいたんで、あ、間違えてした、あのついつい2クリックパポンとさせちゃったみたいなんで、1台でいいですよってことで1台お送りいただきました。楽しみです。私はこのモニターね、あのパソコンもメインモニターにしようかと思いますね。まあ、そうするとね、もうかなり面白おかしく大画面で作業ができるかなってことです。まあこれによって今まで使っていたテレビもいらなくなるし、っていうかテレビ見てないんでね、うち使ってないんでね、本当にテレビいらなかったんですよ。あのリビングにドカーンとでかいテレビを置くってのがステータスだった時代、それが昭和時代だったんですけども、その形も変わってね、リビングにはテレビモニターってのがねないというね、うん、すごく新しい形のデザインっていうのが、うん、生まれてくるんだろうなと思います。うん、いいね、ありがとうございました。それじゃあまあのんびり開けさせてもらいます。やってきたぞ、立花さんと一緒に、じゃあお願いします。レスリング歴2020年3月29日、広島県福山市の選挙に、はい、応援にやってきました。福山市の市議会議員選挙に勝って NHK をぶっ壊す。ありがとうございます。やったー、ヤマト君泣いちゃった。ヤマト君見えへんから泣いてんねんな、ヤマト君ごめん、暑いからか。いや、立花さんにはね森友問題のこととかすごくわかりやすくお伝えいただいて、僕もね、なんて自分は無知だったのかなと、毎日予算委員会見てますよ。おお、いかに震えてますよ。そうですね、俺がここで質問できるんだったらみたいな。ね、ぜひ立候補しましょう。じゃあ、はい、わかりました。すみません、ありがとうございます。カイロさんの事務所に外、明日にでも伺っていただいて、あ、はい、しっかりとお話。事務所はないんで、すみません。事務所ないんですか。はい、じゃあ個人的にお話させてもらいます。こちら、立花さん。ちょっととりあえずここ戻ります。はい、では失礼します。ありがとうございます。ありがとうございます。